やハロー、どうもおはようございます。寝起き全開のアニメリアク職人ことマジャドキハマです。はい、現在9月28日水曜日の午前8時19分ですね。はい、ちょっとあまりに眠たかったんでね、もう1時40分ぐらいには寝ました今日は。さて、社員ポストティングスの5人が裏の裏まで見せちゃいますスペシャルセカンドですね、Dアニメストアで見ていきたいと思います。楽しみでした。では行きましょう。3ちょっとで、はい、3、2、1、スタート。カラオケでスタート。お、ワンダースターだな。あ、違う、ビーワライトか。さあ、来週が、10話か。ただ来週はリアタイでは見れません。ありがたいことに来週の水曜日は小学校でショーです。それがなんと朝の7時半入りなんで、前回のワンダースタートよかったね。な、カラオケに入っててすごいね。パレットガールズも、もうひなせなおきの名言で振り返るティンクスの奇跡。ひなせなおき名言多いからね。印象的なのはあれね、アイドルは正しいことやるんじゃない、やりたいことをやるんだよな。4枚だったかな、あれ。穴開きクイズ、穴開きクイズ。もう面白回答に賞あったら狙いに行く人いるぞ。あれ4話やんか、これ。あれ、まさにアイドルは正しいことやるんじゃない、やりたいことやるんじゃないの。そう、君、いや、もうまさに1問目から来たな、これが。
大喜利をやるんだ、どういうことやねん。夏吉優子さん、どういうことやねん。あ、フック音声聞いてへん。絶対入ってへんやろ。あれ2人外した。ああそうか、間違ったことをやるんだと大喜利ね。ここはね、もうここ見るだけであかんわ。この辺だっけな、ここ見るだけだかも。この辺だっけな、君だけの何々の、この辺だっけな、マジで輝ける力、いや違うな、この辺だっけ、これコミュ力は絶対ちゃうから。こんなんあったっけな。どんな力やねん。前頭ブリーチ。目力を。こんなんあったっけ。あ、みんなお酒の力か。わからねえ。どこが惜しいね。これはむずいな。いや、怖い。あかんな。やっぱ一回しか見てないといかんな。うわ、9話やん。リオの6話やったな。自主ライブみたいな、自主ライブ的な。庭園ライブ。何だっけな。このあみさん忖度したな。
ファンの待つステージか。いやー、そうか。いやー、あかんわ。4話のあのセリフしか覚えてなかった。持ってるんじゃないの？違うかな？あ、小数もあんねや。ね、夏吉優子さんが「なんて野郎だ」って言ったもんね。これも関係者ってもらえるんじゃないかな、よう分からへんけど。あれ、この市來玲奈さんって元なんとか坂やね。欅坂？乃木坂？衣装に秘密がある。あ、そうなん、全然気づく。あ、ボタン。あ、リボン。全然気づいてなかった。なかなかなところでぶっこんできたね。おお、画面使ってきたね。
新衣装。え、最終回用の衣装。あれ、スカラップって言うんやん。初耳な、スカラップ。もう終わり？パレットガールズや。テレビサイズかな、これ。あ、テレビサイズだね、そら。はよ、10話見て。あ、リオか、リオの曲か。イエローフローズ、あ、やっぱり。
うまいな。23分ちょうどだったかな。いやーいいね、イエローローズやばいね。うん、イエローローズはやばい、うん、いやーまあまあ面白かったな。ちょっと日向直樹の名言クイズ一問しかわからんかったんが悔しい。しかもあのリオの名シーンでね、6話の。いやそっか、もう覚えとこうね。君にはみんなを助けられる力があると、それから9話の、アイドルはじゃあファンの待つステージで力を発揮できるだけ、なんだっけ、うん、はい。まあということで、いよいよ来週10話ですね。まあ、あのカラオケ3曲も聴けるとは豪華でしたね。しかもイエローローズでして見てくる、最高や。そして夏吉優子さんは、ボケキャラやね。ボケキャラって言われてもよかったね。いやーっ、ね、やっとか来週でも、来週はリアタイで見れません。ありがたいことにね。うん、はい。まあ社員ポストどうなんかな、人気ね。ちょっと自分の中では夏アニメ3位にしてますけども、まあ、残念ながら、まあ、リアクション動画自体の再生数はね、まあ、ちょっと伸びてないんですけどね。なんか、うん、もっと人気あってもいいんじゃないかなと思うけど、まあ、僕の人気はないだけですか。はい。という、いらんことを考えないためには、このね、虚心坦懐の気持ちで頑張っていこうと思います。何の話だね、これは。はい。やっぱ、こういうのいいですね。なんかそのコロナでね、放送遅れてるってことで、得した気分にはなってますね。この3回社員ポストは特別版入ってきてるのかな。6話までの振り返りスペシャルと、でここまでの振り返りね、9話までのスペシャルが2週連続ってことでね、なんかお得な気がしております。僕はね、前期で言うと、あの可愛いだけじゃない式守さんもそうでしたからね。はい。ということで、まあ来週非常に楽しみです。もうめちゃくちゃ楽しみですね。はい。以上、社員ポストティングスの5人が裏の裏まで見せちゃいますスペシャル、セカンドでした。よかったらチャンネル登録、高評価、またコメントなどよろしくお願いします。はい。最後に、僕の本業は、大道芸人パフォーマーです。なあ、もうね、2年7ヶ月ほどね、コロナで仕事がなくて、もういつの間にかね、このアニメのリアクションをスタートしてね、今日で915日なんですけれども、このね、13年以上使ってるアカウント、チャンネル、ここにね、リアクション投稿しすぎました。ということで、こっちをサブアカとして残して、9月13日に、マジラジオ芸人ハマーのね、本職のチャンネル作りましたんでね、そちら、説明文に URL 載っけてますんで、ぜひ見ていただいてね、チャンネル登録、ぜひともよろしくお願いします。あと12人で100人いきます。はい。コロナに負けず頑張っていきますんでね、どうぞ応援よろしくお願いいたします。はい。以上、アニメリアクション君こと、マジラジオ芸人ハマーでした。最後までご視聴ありがとうございました。それでは失礼します。